ということで、皆さんこんにちは。島村楽器名古屋パルコ店の立浦と申します。皆さんこんにちは。ヤマハデジタルインストラクターの正岡です。本日はよろしくお願いいたしよろましくおす。願いします。本日はですね、ヤマハさんから新たに登場しますミュージックシンセサイザーモンタージュ M シリーズについてご紹介を差し上げたいと思います。ついにお披露目ですね。そうですね。モンタージュシリーズの最新作、ヤマハさんのフラッグシップに相当するシンセサイザーですね。もうこれ発売するって聞いた時から私ワクワクしっぱなしです。ありがとうございます。本日はですね、ヤマハさんご協力のもと、モンタージュ M シリーズの M6、M7、M8X、そして初代モンタージュも全て揃えましてですね、正岡さんの実機の演奏を交えてじっくりとご紹介していきたいと思います。ヤマハさんのモンタージュシリーズといえばですね、もうシンセ好きの皆さんにはおなじみだと思うんですけれども、2001年に登場したモチーフの系譜に連なるヤマハさんの最上位モデルのシンセサイザーですよね。そうですね。非常にこのモチーフシリーズも長くてですね、2001年に発売されました初代から XF まで、4世代ですね、にわたって出ておりまして、でその後、新しく今回モンタージュシリーズが2016年に、発売されました。そして、今回2023年にこのモンタージュ M シリーズが発売となったわけでございます。7年ぶりっていうそうことでですすかね。見ね。渡しておりました。で、今回のモンタージュ M シリーズはその初代モンタージュの純粋な後継機種っていうそうこでとす。ですよね。モンタージュ M という名前なんですけれども、これは何か理由があるんですか？そうです。こちらの M ですね。意味は実はマルチの M なんですね。後ほどこの、じゃあマルチがどういう部分なのかっていうのをご紹介していこうと思うんですけれども、M がついてよりパワーアップしたということになっております。なるほどですね。で、ラインナップとして M6、7、61鍵盤、76鍵盤、そして M8 と、M8 だけ X っていうのがついてるんですね。そうですね。これは何か意味が？これもかなり重要な意味がありますので、こちらもですね、後ほどじっくりご紹介していきます。これは楽しみですね。そういったモンタージュ M シリーズがどういうふうに進化したのかっていうのをどんどん掘り下げていきたいと思います。じゃあまず見た目について。で、めちゃくちゃ見た目もかっこいいそうですでよすね。ね。モンタージュシリーズのルックスはそのまま、引き継ぎつつ、ちゃんとサブディスプレイとかカラー LED とかですね、正当進化を遂げてるなっていう感じがあるんですけれども、簡単にどういうふうに変わっていったのかっていうのをご紹介していたじゃあだいもうて。ざっくりですね、ここの、パネル上のところをちょっとさらっていこうかなと思うんですけれども、今回新しくこのサブディスプレイが、搭載されました。これはですね、エディット中のパラメータを、非常に確認いただける老舗の、いいサブディスプレイなんですけれども、今までのメインディスプレイに加えまして、こちらがあることによって、より、エディットであったりとか、今のこの状況ですね、音作りがしやすくなっているというところになっております。さらにはこのボタンや LED もですね、今までよりもやっぱこのカラーがね、出てると思うんですけれども、こちらもですね、後ほどちょっと出てきますけれども、より視認性を高めている、ことになってますね。今までここにありました子音ボタンもですね、こちらに集約されてますね。4つ、それから5から8ということで出ておりまして、パートを選ぶボタンがここに来たというところになります。で、さらにこう左手の方に行きますと、今回ですね、新しいボタン、キーボードホールド、そしてポルタメントですね。こちらがパネル上に出ておりまして、このリボンコントローラーも進化を遂げているということです。こちらまたね、見ていきましょう。さらには真ん中に行きますと、ディスプレイの下に6つのノブが、つきました。こちらの、ノブを使っていただくことによってですね、より、この音の、エディットですね、が直感的にこのノブでできるようになっていると。で、今回ですね、このモンタージュ M シリーズからこのナビゲーションとね、ボタンが、出てますけこども、れちょっとこち気らになっても、ました。深掘りしてみようかなと思います。今、音色ね、出てますけれども、このナビゲーションボタンを押していただくとですね、バンと、画面が変わりました。わかりやすいシンセを使う人なら。そうなんです。これ、別に何ができるかというと、上からですね、この音色のいろんな部分を俯瞰して見てるようなイメージですね。例えば、今でしたら、この上、パート1の顧問のね、設定になってますけれども、例えば、この1パート目の、何をいじりたいかをね、ここで選べるんです。例えば、フィルターいじりたいなとか、ありますよね。ちょっとこのフィルターってプンと押したらですね、今までだったら、パート1を選んで、エディットから、フィルターアンプ、フィルタータイプとか、ここのゾーンに行く必要があったんですけども、このナビゲーションはワンボタンですよね。フィルター行きたいとか、EG にね、行きたいとかっていう風にアクセスできる。そして、これまたもう一回ナビゲーションで画面戻ってもらうと、現在地にね、ピンが本当立つだ。んですよ。例えばアンマッププとかについね。てるような。こんな感じ、こんな感じで立ってくれるので、今一体自分がどこにいるよっていうのがね、わかりやすい。アルペジエーターいじりたいなと思ったら押す。戻るとちゃんと
アルペジエーターのところに今自分がいるから次どこに行きますかということなので、これめちゃくちゃ個人的にありがたいです、ね、ありがたいです、ね、毎回迷ってたんです、ね、ですなんかやりたいことはあるんだけど、どの画面から階層を潜っていけばいいので、まあどうしてもこういったね、そうそうそう、多機能なシンセになるほどやっぱその階層が深くはなるんですけども、うん、まあそこでも安心して使っていただくためにですね、こういった形で、入れてますので、はい、まあ今だったらこの2つのタブをね、通っていかなければいけなかったところが、このナビゲーションだとワンボタンで、はい、いけると。まあもちろんエフェクトとかもね、これ飛んでいけますので、うん、まあやっぱやりたいことにダイレクトに、上からこう俯瞰してアクセスできるっていうのがかなり使いやすいかなというふうにね、思います。そしてこのナビゲーションボタンの下にこの赤文字で書いてる、これをまたシフトボタンを押しながら、で使っていただけるこのモードになってるんですけど、うん、FX オーバービューありますよね。これはい、押していただくと、はい、なんとですね、うん、エフェクトを俯瞰できると今度は、うん、これよくあるのが、例えばたくさんパートを使ってる、まあ、このような形の音色ね、ありますよね、はいはい、例えばディレイがかかってるけども、はいはい、自分はちょっと切りたいと、うんうん、どのパートにディレイかかってる大変ですよね、そう一個一個選んで見ていってがいるんですけど、総当たりで消して、ね、そうオーバービューをこうピンって見てもらうと、はい、パート1にインサーションエフェクト2つ入ってる、コンプレッサーとフランジャーね、コンプレッサーとデチューンとかいろいろこう入ってるのが見れるんですよ。で、もちろんそのプリセットのね、どの設定がされてるかとも見れますと。うん、そしてこう右側行くとね、バリエーションエフェクト、リバーブ、マスターエフェクト、マスター EQ あるんですけど、ここにディレイだと。ああ。バリエーションに入ったのかと。じゃあこれ切ろうって思ったらもうオフにね、してもらえれば、あ、切れたと。いうような形で、エフェクトのこのアクセスともね、かなり早くなりますし、設定変えたいなと思ったらね、このフランジャー別のにしようと思ったら、もうここから変えに行けるということなので、うん、まあ、ただ見るだけじゃなくて、しっかりとそのエフェクトの切り替えだったりとか調整もここでできるというふうになってますので、うん、まあ、このナビゲーションと FX オーバービューは、やっぱりこの音作りをする上でかなりね、うん、格段に便利になるかなという機能になってます。やっぱりモンタージュでこうだったらいいなってところがちゃんと正当進化してる感じがありますね。うん、そうですね。はい。でですね、今度右側に行きますと、はい、ライブセットね、おなじみのところ、うん、カテゴリーサーチのボタンがあると。で、これも今回ですね、はい、非常にわかりやすくなってます。ライブセットのモードの時は、このライブセットの、水色がついてて、まあ、ここでライブセットのね、切り替えができるボタンがついてると。はい、はいはい。そして、今度カテゴリーサーチになるとですね、ここの LED の色が変わるんですよ。あ、今なるほど、緑なのでカテゴリーサーチのカテゴリーを選ぶね。どっちをいじってるんだみたいなのが、うん、そうです。で、あとの細かいところで言いますと、ここの、カテゴリーサーチの中からもパフォーマンスのね、画面にしたままでも変えれるようになりました、うん、ここのボタンで。なので、どうしてもここの画面は維持しておきたいなっていう方にとってはですね、やっぱりここは嬉しい機能かなと思いますね。この16個ここで選べるというふうになったり、でですね、音色の絞り込みの中、今ここは楽器のね、カテゴリー出てますけれども、アトリビュートに行きますと、はい、音源の方式ですね、AWM2 の音色がいいとか、ANX だけで作られた音色がね、いいとかっていう風な形で、ここで絞り込みができますと。はい。で、そこから下がっていくとですね、はい、モチーフ XF の、はい、時に入ってた音を使いたいとかね。あとは、初代モンタージュの時のパフォーマンスを使いたい。そして、今回新しく乗ったモンタージュ M から搭載された音を使いたいっていう風に、ここでその絞り込みがね、できたりしますので、うん、よりまあ音色を見つけやすくなったかなという風に思いますね。これもいいです。はい。また、チップの性能もですね、今回向上しておりますので、うん、この細かな画面の切り替えのですね、はい、部分ですね、この処理速度が非常に速く、なっておりますので、よりサクサクストレスなくですね、使っていただけるかなというところになります。またこの外観のところで言いますと、うん、なんと今回アルマイト塗装を、施しておりますので、まあ、強さですね、耐摩耗性という部分でも向上しているということですので、バリバリライブステージに持ってきていただけるというふうになっております。なるほどですね、はい。アルマイト塗装は確か初代はやってない。そうですね。はい。まあそのおかげかまた、うん、一段と際立って、ね、そうですね、またちょっとこの艶消しな感じがマットな、ね、色合いになってまして、非常にかっこよく仕上がっております。ありがとうございます、はい、サブディスプレイもいいですね。そうですね、今何をやっているのかっていうのはここでもう、うんうん、しかもサブディスプレイ自体も結構大きいですもんね。そうですね、このサブディスプレイももちろん表示する内容ね、いろいろ変えていただけるんですけれども、このメインディスプレイと連携が、ね、取れるようになってますので、うん、こことの間で行き来するこのページジャンプというボタンがあります、はいはいはい、こちら使っていくことで
ここに出てる画面をこっちに持ってきてより細かく調整するということもできるようになっているという形ですね。同じ画面も違う画面も切り替えて出して、今のように別の画面も出せますし、こちらの画面を持ってくるということも、そしてこっちで出した画面を持っていくとこういうこともできますね。これは便利ですね、便利ですね、はい、端子周りは、まあ、モンタージュ初代のモンタージュをちゃんと踏襲して必要なところは装備している感じですね。はい、はい、でもUSB to デバイス端子が2つになってるんですね。はい、はい、そうです、今回ですね、2つ搭載しましたことによって、例えば1つのポートに USB メモリーを挿していただいて、うん、バックアップを取ったりとか、中に入っている WAV ファイルを鳴らすということに使いつつ、もう1つ空いたポートに、例えばですけれども、USB ミリのキーボードをつないでいただいて、2段鍵盤にしたりとか、というような形でより使い道が広がりました。なるほどですね。2つあるのは結構嬉しいですね。嬉しいですね。はい。はい、USB to ホスト端子。USB オーディオインターフェース機能も搭載していて、はい、最大で入力数が6。で、出力が32チャンネルまで出せるんですよね。はい、で、クラスコンプライアント仕様でもあるので、はい、iOS とか iPad とか iPhone とかに直接挿して音を録音したり、また iPhone の中にある音楽を一緒に鳴らしたりもできるんですよね。はい、できますね。はい。はい。便利ですね。便利です。モンタージュ M シリーズはですね、初代同様、61鍵盤の M6、で、76鍵盤の M7、はい、そして88鍵盤の M8X という3ラインナップに構成されていて、重量とかサイズ感とかはそんなに変わっていないんですけれども、はい、M6、M7 は従来と同じ FSX という鍵盤ですね、はいはい、ヤマハさんの高品質で弾き心地のいい鍵盤が載っているんですけれども、今回の M8X のみ、何より鍵盤が新しくなったということで。はい。そうですね。はい、先ほど出てきましたこの X の意味になってくるんですけれども、ね、はい、今回はですね、新開発の鍵盤、GEX という鍵盤が載っております。はい、これグレートハンマーエンハンスドエクスプレッションという鍵盤になってるんですけども、はいはい、今まででしたらこちらの、M88 鍵盤モデルは BH 鍵盤バランスドハンマーだったんですけれども、今回はグレードハンマーということで、低音が重くて、そして高音が軽い、要はピアノタッチの鍵盤になりました。はいはい、そしてですね、この GEX 鍵盤が、できましたことによってですね、なんとついにポリフォニックアフタータッチに対応したということです。これはついに対応したという。はい、ついに。これ来ましたね。はい。これなんと88鍵盤では、なんとヤマハ初にあるんですね。はいはい、61鍵盤でしたら CS80 ですね。それから73鍵盤でしたら DX1 などありましたけれども。懐かしの。ね。はい。名機が出てきますけれども、今回やっと88鍵盤で出てきたと。これ、プレイヤー絶対欲しかったところですね。そうですね。はい。より表現力がググンとアップしたモデルとなっております。はい、はい、ちょっとポリフォニックアフタータッチご存知でない方のためにちょっとご説明いただいてもよろしいですか、ね。はい、このポリフォニックアフタータッチですね、通常の今までのこのアフタータッチといいますと、チャンネルアフタータッチということで、こうやって和音を弾いていただくと、はい、押し込むと全部の、ね、音にかかる、うん、例えばどうだけ強く押しても、まあ、一緒に弾いてる音に一緒にこうアフタータッチでかかるんですけども、はいはい、今回はですね、例えばこの和音を弾いた中でその音にだけちょっと、アフタータッチかけたいなっていうことができるんですね。ということで、この個別にかけてるので、例えばですけれども、左手でコードを弾きながら、右手でメロディーラインを弾きたいときなんか。という形でですね、より表現力を、この鍵盤ノート個別にですね、行うことができるというふうになっております。もう一段階レベルの高い表現ができるようになるわけですよね。ね、はい、この鍵盤ですね、なんと象牙調、そして黒檀調の仕上げになっておりますので。そうですよね。前のモンタージュはツルツルだったのに対して、はい、なんか YC とか CP の88鍵盤みたいな。そうですね。感じに、はい、まあ、向こうは木製でこっちは樹脂、樹脂です、はい、なんですけど、でも結構樹脂と思えないような、そうですね、なんかすごく高級感がある、ありますね、はい、はい、ということでアクションもまあピアノのアクションになってますので、はい、ピアノ音色を弾くときにすごく弾きやすくなってます。
という形でピアノの演奏にも非常に弾きやすい、鍵盤になっております。 GX 鍵盤、はい、はい、だから結構技術的にもこれまでにない試みがなされている鍵盤なんですよね、はいはい、そうですね。ポリフォニックアフタータッチをですね、対応するために、今回、全鍵電池センサーというものをですね、うん、使っております。はい。はい、で、これ、どういうセンサーかと言いますと、通常のこのセンサーね、例えばありましたら、鍵盤を押した時にですね、このセンサーのところを通過する速度であったりとか、はい、このセンサーを通過する部分で感知してくれて、まあ、ベロシティであったりとか、アフタータッチを検知をするんですけれども、うん、今回、この、まあ、センサーとして全鍵電池センサーは、センサーの途中でですね、例えば、鍵盤を押してもらって、うん、で、完全に戻りきる前に、もう一回押しても、ここでちゃんと鳴ってくれる。要は、グランドピアノでいうレペティション機能を、再現できるですね、そこの演奏性、連打性が非常に向上しているというふうなセンサーになっております。実際に、キーボーディスト視点として、ピアニスト視点としてどうですか、はい、そうですね。やっぱりこちらの BH 鍵盤から GEX 鍵盤、今回の鍵盤に変わったことによってですね、やっぱりこの、今までのこの均一のタッチ感も非常にまた良かったんですけれども、うん、やっぱりこの88鍵盤といえばピアノを演奏される方が非常に多いかなと思いますので、そういったまあピアノの音色の演奏性が非常に良くなったなというところがありますし、はい、やっぱりこの触り心地であったりとか連打性が上がったということによって、うん、結構私個人的にもこうずっと弾いていたくなるようなピアノタッチの鍵盤なので、まあピアノはもちろんですけれども、あと他の音色も非常に弾きやすいかなというふうに思いますので。はい。はい、で、なんといってもここがもう重要ですよね。はい、新音源。私もめちゃくちゃ楽しみにしてたんですけれども、はい、今回のモンタージュ M にはかねてより話題になっていた ANX 音源。はい。ついに搭載されたようです。はい。はい。こちらについてちょっとご紹介いただいてもよろしいですか、はい、この ANX 音源ですね、バーチャルアナログの音源でして、アナログシンセの音を再現する音源方式となっております。で、この AN っていうワードは結構ね、うん、ピンときた方いらっしゃると思うんですけども。そうそうそう、シンセファンならもう。そうですよね。はい、97年に発売されまして、AN1X もね、ありましたし、あと例えば、99年に出たのが、モチーフユーザーの方にはおなじみのプラグインボードですね、うん、PLG の 150AN であったりとか、あと最近でしたら、リフェース CS ですね、はい、あちらにも AN 音源が搭載されているということで、はいはい、結構今までこう馴染みがある AN という、ね、音源ありましたけれども、今回なんとこのフルサイズの鍵盤でやっとモンタージュ M に搭載することができました。これ欲しかったところです ね、 そうですね。結構みんな、まあ、今か今かと多分待っていた音源だと思うんですけど、はい、ついに来ました。はい、で今出ておりますのが、イニシャルの、NX の、音を出しております。1パートのところにですね、ANX の、パートが入ってます。で、この音作りですね、非常にシンプルです。この左の部分のパネルを使ってですね、はい、どんどん音作りをやっていけるようになっております。まず構成で言いますと、3つのオシレーターがあるんですね。で、オシレーターちょっと出してみましょう。今、ここの緑のフェーダー色変わってると思うんですけども、はい、ここはですね、エレメントであったりとか、オペレーター、オシレーターレベルを調整するモードになっているよと。これ、色、わかりやすいですよね。そうですね。この時点で。はい。で、これ上げて、今、フェーダー上がってますね。これ。はい。これが、まあ、オシレーターの1の、はい、はい、フェーダーです。で、2がここにあります。はい。で、3。で、4つ目のここはノイズ。はい、ということになってますので、この3つのオシレーターと1つの、ノイズジェネレーターの構成、最大同時発音数が16というふうになっております。
とだいぶいいですね、これ。そうですね。非常に温かみのある、アナログの、シンセの音源に、なっております。この今、サブディスプレイで音作りをしていきましたけれども、より、まあ、詳細、より詳細の、音作りをしたいなという場合はですね、このメインディスプレイに、持ってくることができるんですね。このページジャンプを押すと、はい、こんな形で、今このオシレーター1の、ね、画面に出てますけれども、メインディスプレイ上にも持ってくることができましたので、まあ、ここで細かな、ね、調整ができるようになってたりとか。もちろん連動してね、動くようにもなってます。ちゃんと下のつまみにそれぞれ割そうでり当すね。はい。なので、まあ、今までのこう、ピッて行ってね、ダイヤルを回すこともなくなりましたので、より、まあ、早く直感的にできると。そうですね。はい、なりました。なので、こうやっても別の画面を出していただいて、はい。まあ、別々のね、画面、2画面で操作することもできますし、こっちの画面をこっちに戻したいなって時は、この赤色で反対方向の矢印がついてますけれども、これシフトキーを押しながら押していただくことで、動く、まあ、コマンドになっているので、シフト、はい、まあ、ここで今回ね、左側についてこのシフトが役立ってくると、これを押しながら押すと、はい、こっち側に画面を戻すことができましたので、非常にこの、作業しやすくなって、音作りが、楽しくね、やっていただけるかなというふうに思います。はい。じゃあ今回ちょっと3つですね、音楽ちょっとご紹介しようかなと思います。まず最初はですね、今回新しくこの出ましたこのポルタメントのね、ボタンを押してポルタメント聞かせてちょっと、やってみようかなというふうに思います。お願いします。いや、これ、ずぶといですそうですね。ね。めちゃくちゃ、太いこのシンセブラスのね、音ですけれども。ポリアはフい。ターたちもちゃんとかかって気はい。持ちいいですそうですね。いいですね。ね。やれはまい。すね、これは。これ、ちゃんとこの押す深さによって変わるんですね。はい。この段階的にこうね、こうシームレスにこう変わってくれるような、はい、ものになってますし、このポルタメントの時間というのもですね、まあ、実機のこのアナログシンセ同様に、例えばこのかかってるところから、という形で可変できるようにこれ遊べまなっすてます。これ本当リアリティね、ありますよね。はい。このポルタメント中にもこのタイムリングをできるというふうなこだわりに素晴ね、らなっしい。ております。はい。他にはですね、シンセのベースの音ですね。っていう形で、はい。シンセベースの音も入っております。はい。あとはですね、よくある、まあ、ダンスミュージックなどで使われるようなリードサウンドですね。こういったリードサウンドも ANX 音源のね、音色に入っておりますね。ANX だけでだいぶもうシンセはそうコンですプリートね。できる感じですはね。い。でですね、今回このヴィンテージシンセの挙動を再現するですね、ボルテージドリフト、それからエイジングというものがね、今回ついております。このパートのエディットの方に潜っていただくとですね、このジェネラルピッチの中に ANX セッティングというものがあります。はい。で、そこにですね、このボルテージドリフトとエイジングがあると。このドリフトに関しましては、電圧の細かい変化による音の変化を再現しておりまして、オシレーターのピッチであったりとか、それからフィルターやカットオフのばらつき具合っていうのをね、指定するんですね。なので、例えばオシレーター1と2が同じ設定であっても、このボルテージドリフトがあると、やっぱり音がこう揺れると言いますかね。なかなかその揺れないっていうのはアナログシンセでなかなかないことなので、ちょっとそれを、はい、そういう再挙現したと。動を再現した。はい。実際ちょっとコードをね、鳴らしながらちょっといじってみますね。はい。
形で今変わってたと思うんですけども、うん、左に回し切った状態だとばらつきがないと、うん、で真ん中にすると大体まあ基準ぐらいですね。でだんだんそこから右に行くこと、ばらつきが大きくなって、まあ、最大まで行けるというふうになってます。なるほど、ちょっとデチューン感というか、はい、そうですね、また味があるふうになっていくと、はい、そしてエイジングに関してはですね、機種の古さであったり、あと新しさですねに応じた周波数の特性になっておりまして、まあ、こちらも同じくオシレーターのピッチ、フィルターのカットオフ、であったりとかのこのばらつきを調整すると、うん、はい、左に回すと、機種が古くなって、で右に回すと、まあ、新しい機種っていうふうにですね、うんうん、まあ、そこの、まあ、エイジング具合を調整したりができるということなので、非常に、まあ、柔らかくこの温かみがあるですね、クラシックなサウンドと、その動作をするような設定を調整することができます。なるほどです、はい、ANX の音源の搭載はもちろん素晴らしいんですけれども、はい、従来の AWM2 もかなり進化しているんですよね。はい、そうですね、今回 AWM2 に関しましては、プリセットの波形ですね、ウェーブロムがですが、5ギガから10ギガに倍増というふうになっております。はい、そしてユーザーフラッシュメモリー、まあ、保存できる領域ですね、うん、に関しましては 1.75 ギガが 3.7 ギガまで、ね、拡張いたしました。だいぶ増えましたね。はい、そして同時発音数、今までは128だったんですけれども、うん、なんとこちらが倍の256と、いうことになります。これも倍になったんですね。はい、ステレオもモノの波形も、はい、両方とも256、はい、対応しております。凄まじいですね。はい、でこれプリセットの部分が128、そしてユーザーの部分が128の合計256という、構成になっておりますね。うんうん、はい、そしてあと1パートあたりの最大エレメント数が8から128に、これもかなり倍増しておりますと。はい、エレメントっていうのはその一つのパートの音を構成する、うん、まあ、音の粒みたいなものですよね。そうですね。はい、それが今までは8個だったけれども128個に増えたという。そうです。はあ、はい、でこれは増えたことによって、まあ、どういうことがやっぱり利点になってくるかと言いますと、パートの数は削減できるってことなんですね。はいはい、実際ちょっとこの今、私が選んでるこの CFX コンサート、こちらのちょっとパフォーマンスの今画面を出してみますと、うん、今1パートで、できてると思うんですね。はい、はいはい、で、今今日初代のモンタージュもご用意してますので、うん、でこの初代のモンタージュで今同じ音色で CFX コンサート出しますと4つのパートから、できているんですね。うん、ということは、この4パート今作られてたこのピアノの、はい、音ですねが、なんと1パートで再現できるようになったということなので、うん、まあ、この空いたパートが削減できることによってですね、より、まあ、レイヤーできる、ね、ところが増えましたよね。パートが空いたのでレイヤーもたくさんできますし、結構今まで多かったのがピアノの音1ついじりたいんだけども、4つパートあるから4つともいじらないといけないという声があったと思うんですけども、これ1つのパートになったことで、この1つの、フェーダーであったりとか、このパートを、調整するだけでもピアノの音が、調整できるようになったということなので、これはかなり使い勝手がいいかなというふうに思います。そうですね。はい。ではですね、ここで実際に、この新しいモンタージュ M シリーズと初代のモンタージュで、はい、同じこのピアノ音色今ね、選択してますけれども、こちらの M シリーズはパートが2つのパートね、ピアノと FM のピアノで出てると。で、これ初代のモンタージュでしたら、5つのパートから作られてるんですね。実際この同じ音色パート数が5つと2つで違いますけれども、しっかりとこの2つのパートで再現できているのかちょっとね、聞いてみようかなと思います。そうですね。はい、では、初代の方で同じフレーズを弾いてみようと思います。お願いします。はい、いや、いいですね。ちゃんと再現できてるところか、なんか私このちょっと録音し動画ではどうなってるか分かんないですけど、現場で聞いてる限りこっちの方がやっぱりより出音がいいように聞こえるんですけど。そうですね、はい、ここ出力の回路は結構ね関わってるかなと思うんですけども、初代モンタージュシリーズにも搭載しておりましたピュアアナログサーキット、ですね、要はデジタルをアナログに変換するアウトプットの部分なんですけれども、うん、そこがなんと2、ピュアアナログサーキット2に、なってまして搭載されております。
で、これが A2 になることによってですね、初代モンタージュに比べて、ノイズの低減であったりとか、うん、ダイナミックレンジ、クロストークや低域位相、歪み率といったスペックが、向上しておりますので、より、まあ、クリアな、サウンドですね。特に、まあ、この低音、中音あったりとかの、部分がかなり、クリアに、ね、なってます。なるほど。それでよく聞こえた。そうですね。もうか、影響してるかなと思いますね。はい、ありがとうございます。はい、そしてですね、今回、まあ、音色に関しても、増えておりまして、例えばピアノの音色でしたらですね、CP シリーズで非常にご好評いただいております、最新バージョンに載ったこのハンブルググランドですね。はい。CP にしか入ってなかった。そうです、はい。極上ピアノ音源ですよ、はい。これはモンタージュ初代には入っていない、はい、そうですね。はい。M シリーズから載った音色となっております。ちょっと実際にちょっと演奏をね、してみたいと思います。お願いいたします。これはいいですね。いい音ですね。はい。で、今、お気づきの方も多いかと思うんですけれども、このシーンボタンですね。これやっぱりこのモンタージュシリーズならではですよね。この CP シリーズであれば、このハンブルググランドって一つのね、音色になってるんですけれども、ね、この一つの音色の中に、このシーンが今、5つですね、登録されてますので、ここを切り替えていただくだけで、要は5つのバリエーションをね、楽しんでいただけるというどんどん展開をつけていくというか、はい。これは、やっぱりシンセサイザーならではですよね。そうですね。はい。あとはですね、AWM2 の、今回追加された音色いくつかね、ちょっとご紹介したいかなと思うんですけれども、こちらも CP シリーズにね、搭載されてまして、フェルトピアノですね。はい、アップライトピアノの、この真ん中のペダル踏み込んでいただいて、こうフェルトが降りてきた時の、音ですけれども、こちらはまたね、味がありますよね、うん。ハンブルグだけじゃなくてフェルトも、はい、入りましたね。はい。ですね。はい。こちらも結構、曲によってね、使い寄っていただくと非常にいい音色にね。フェルトのフっていう音がちゃんと入っていて。そうですね。そう、このやっぱ味がある音色だなというふうに、ね、思います。はい。そして次はですね、あとエレピ系の音色もね、こちらも今回新規追加で、私結構好きなんですけども、コーラスがね、がっつりとかかってる音色ですね。うん、ゴールデン EP というね、名前がついてますけれども、こういった音色もね、今回追加されたり。心に来る音ですね。ね、いいですよね。バラードなんかにね、すごく合うかなと思います。そして、このローファイライン。今風ですね。はい。これね、非常にこの、チルい、ね、音なんですよ。で、今これ音色選択したらですね、はい、ちょっと、パチパチパチと、このエフェクトでね、こうノイズが出てくれてるんですけども、これに合わせて弾くとまたね、とてもいいですね。はいはい、
はい。いいですね。シーンによって結うん。構、そうでなんすね。か、アかなンビりエント印っぽ象くなっがた変り。わりますね。はい。ここもね、曲中をもちろん変えていただくのもいいですし、この中で自分のお気に入りの音色を見つけていただくっていうのもいいかなというふうに思います。使いやすい。はい。で、次はですね、シネマストリングスと書いてますけれども、こちらも新しく入ったストリングスの音色になってます。ぜひね、聴いてみてください。こちらの音色もシーンによってですね、クワイエが加わったりとか、ハープが鳴ったりというような形で、はい、非常に、綺麗なね、ストリングスのサウンドですね。なるほど。そしてですね、こんな音色もありますということで、今回この新しくですね、結構シネマ系の、音色がいろいろで追加されてるんですね。じゃあこちらもちょっとね、弾いてみましょうかね。来るような そうですね。結構凄まじいこうでいすね。う音色って今までね、ソフトシンセとかでね、結構出てるものもライブラリーもね、ありますけど、このハードシンセでこういったことを扱えるっていうのは、やっぱりね、非常にそういいでですすよね。ね。はい。こういった形で、今本当にいろんな音楽ジャンルに対応できる音色をしっかり詰め込んで、おります。はい。素晴らしい。FMX 音源はい。も進化してるんですよね。そうですね。はい。この FMX 音源ですね。オペレーターアルゴリズムの数は同じく8オペ88アルゴリズムなんですけれども、発音スピードがね、非常にアップしてますので、
はい、いや、美しいいでですすね、ね。FM。はい。で、こちら、初代と同じく同時発音素128ですね、となっております。ANX 音はい。源、新音源と進化した AWM2 と FMX。はい。で、合計でなんと最大同時発音数が400。400です。とんでも ないす数ごでいですすね、もう。はい。ね。まあ、初代の256もだいぶ多かったと思うんですけれども、はい。もうこれ、表現力の一歩先を行ってますね。そうですね。ハードシンセでやっぱここまで扱えるっていうのは非常にいい時代になったなというふうに思います。凄まじいですね。はい。実際にちょっとこの、AWM2、それから FM、そして ANX、この3つの、音源を使ったちょっと音色などもあったりしますので、ちょっと音をね、出してみようぜかひぜひ。なと思います。すごい。すごいですね、もう。はい。音の海に溺れるかのような、もう、でも、ちゃんと全部の音が聞こえて、そうですね。なんて言うんでしょう。ぶつかり合うことなく、はい。それぞれがちゃんと個性をね、発揮してくれてるなという印象がありますね。凄まじいですはい。ね。で、もうさらにですよ。なんと、YC の、VCM ロータリースピーカーエフェクト、はい。搭載してるんですよそうね。です。はい。オルガン部分も今回非常に強化されましたこね。れも YC にしか載ってなかった。はい。総力戦ですね。そうですね。山 川さんの技はい。術の。やっぱりこのステージ上で演奏される中でね、ピアノはもちろんですけども、オルガンパートやっぱよく演奏される方も多いと思う間の違いないでで、すそういった意味では、このやっぱりシンセサイザーにもオルガンの部分で強化しておきたいなということで、今回、載っております。ちょっとね、実際ちょっと音を鳴らしてみようかなと思います。はい。YC の音ですね。そうですね。はい。同じこの VCM のロータリースピーカーがね、エフェクトが入ってます。で、凄まちょっじいとでこすのこね。の部分で今ね、いろいろ私演奏しながら触ってたところでご説明していきますと、このリボンコントローラーですね。はい。よく見ていただくと、こう線がね、2本入ってますよね。これなんと、はい。これ、最大で5ステップのコントローラーになるんですよ。通常ね、ここに指を置いてこう、ふーってこう動かすっていうのはね、リボンコントローラーですけども、このタッチでね、コントローラー。特に今回は、はい。ロータリーですね。はい。という形で、はい。ここのストップ、スロー、ファストというのをここで切り替えられるようになった。いこや、れ便は利ですいいね。ですね。しかもちゃんとライはトい。ついてるから、なんて言うんでしそうでょう。すね。暗いステージ上とかでもちゃんと見えますね。はい。まあ、ここにあるので、やっぱ本当ハーフムーンスイッチのようにね、これ使っていただけたりもできますと。はい。で、今回ですね、このスーパーノブの光り方も新しくなっておりまして、なんと、色が回っているんですね。はい。今までこれ発光するっていうね、光るスーパーノブだったんですけども、ついに光が回るようになってということで、今これスローにね、してますけれども、ロータリーのこのスピードをファストにすると、はい、ご注目ください。なんと、回るスピードもね、変わるということで。はい。そしてですね、このドローバーの部分は、見ていただいた通りですね、なんとこの引き出すときにこの音が、出てくる。まあ本当に実際のオルガンと同じ挙動のこのプルアウトっていうね、設定が追加されましたので、まあ、今までだったらこうね、シンセだったら上げて音量をね、足していくってことだったんですけども、実機のオルガンのように、この引き出すことで音が鳴る。じゃあプ全ル部アウト閉じてがた入りますらね。そうです。全部閉じると、出ならなくない。なる。はい。ああ、まあ、下本物3ライも。クですね。あ、いいですいいね。ですはい。ね。という形で、ドローバーのね、この、操作もここでやりやすくなったりとか。
で今このサブディスプレイにこのエフェクトの画面が出てるんですけども、まあ、さっきと同じようにこのページジャンプボタンを押していただくと、はい、メインディスプレイに今度設定の画面が飛んできてくれましたと。はい。で、まあ、ここの、まあ、ロータリーのスピードはもちろん、アクセラレーション、まあ、加速度ですね、はい。スローからファストに変わるこの加速の速度も調整できます。そして、やはりここはね、まあ、味があります。このバックグラウンドノイズ。回ってますね。音出してないけど、ちゃんとそのノイズが。それぞれです、はい。このロータリーのスピーカーがこの回ってるね、時のノイズ、はいはいはい。今これファストですけど、スローにすると、ちゃんと。はい、ゆっくりになりましたね。すごいこだわってますね。このノイズレベルも調整できます。これ結構です、オンオフもちゃんとできますので、うん、ちょっとこれうるさいなって方はもちろんオフにもできますし、やっぱあった方が味がって方はオンにしていただいて、このレベルの調整もできるという風になってます。なるほど、はい、よりオルガンもこだわって音作りしていただけるようになったということになってます。そのオルガンもやっぱりモンタージュには VCM 載ってないってことですね。載ってないですね。ちょっと違い比べてみても大丈夫ですかね。はい、はい、ではですね、モンタージュ M の方で、The Basics Plus と、ね、書いてますけれども、こちらの音色を演奏してみたいと思います。はい、めっちゃ重厚ですね。そうですね。やっぱりリアリティのあるオルガンが、うん、はい、なっておりますね。では、モンタージュの方でこの演奏してみたいと思います。はいはい、じゃあ、次は、この初代モンタージュで、うん、ザ・ベーシックスですね。こちら演奏してみます。はい、なるほど、これは違いますね。そうですね、同じこのザ・ベーシックスってね、うん、オルガンの音色なんですけれども、こちらこのプラスがついてますけれども、うん、こちらは VCM のロータリースピーカーモデリングが載ったという音色になってますね。十分初代の方もいいんですけど、なんかもう一段上のオルガンを見せつけられた、はい、ね、はい、よりまあ味がある、本当に実機のね、うん、同じようなこのオルガンのサウンドになっております。すごいな、はい、私ちょっと気になったんですけど、動かしてるパラメーターのなんか解像度がすごい増えてますね。はいはい、なんかすごい千何段階までいってるって、うん。そうですね。はい、今回このパラメーターの解像度が今までのこの128から1024に増えております。で、キーボードはもちろんですね、フェーダー、それからスーパーノブ、そしてサスティンペダルにおいても、ここのクオリティが、ここの解像度が上がっておりますので、なるほど、まあ、よりスムーズでアナログな動作ができるようになったということになってますね。じゃあ ANX 音源のフィルターなんかも結構細かく、はい、そうですね、ここも聞きもやっぱり解像度高くなっておりますね。はい、もうほぼアナログですね。そうですね、こだわったね挙動になっております。はいはい、あとまた内部的にはですね、MIDI 2.0 に正式対応できるようになっておりますので、今後また企画がねこうバンって出てきた時には、しっかりと対応したモデルということになっております。なるほど、ちゃんと次世代に対応できるということですね。そうですね、はい、ありがとうございます。本当に様々な音色や機能を搭載しているモンタージュ M なんですけれども、はい、今回なんとですね、このモンタージュ M の完全互換ソフト申請の ESP。ESP、はい、はい。はい。ソフトがリリース予定なんですよね。はい、これ何かと言いますと、エキスパンデッドソフト申請プラグイン for モンタージュ M という、まあ、そこが略して ESP になるわけですけれども、はい、来年の1月頃にですね、うん、ちょっと機能限定したバージョンが出まして、で夏頃にフルバージョンが出るということなので、絶賛今ですね、まさにやっ作っているところといいますか、はい、頑張ってね、やってるところでございます。交互期待というと投稿期待になります。はい。で、こちらはですね、プラグインでの、ね、今単体での発売の予定がないので、ぜひこのモンタージュ M ご購入いただいた方のみのね、特典ということになってるんですね。で、これはどういった時に役立つかと言いますと、まあ今まで結構こういった、まあモチーフシリーズ、開発がモンタージュシリーズありますけれども、うん、やっぱこのエディターをね、使いたいなとか、そのパソコンとの連携で何かソフトが欲しいなとか、たくさんあったんですよ。で、その中で、やっぱりこのソフト申請、今回出ますモデルはですね、エディターとはまだちょっと違ってるんですね。うん、このソフト申請、実は単体で使っていただけるものになっていると。すごいです。で、どういうことかと言いますと、パソコンで、音楽制作されるとき、モンタージュのサウンドを使いたいなと思ったときは、うん、まあ今まで USB でこう繋いでいただいて、まあそこでこうね、本体の音源使っていただいたと。
で、今やっぱりこの制作環境ってノートパソコン使われる方とも多いじゃないですか。そうですね。まあ、例えば出先でじゃあ同じ今音でやりたいなと思ったら、モンタージュ持ってくの大変ですよね。そうですね。で、そうなるとやっぱりね、まあもう仕方ないなってことでも別の、ね、ソフトシーンで使って、で、ライブではモンタージュっていう方も多かったと思うんですけども、今回はですね、お家にいらっしゃる、まあ、DAW の環境では、こちらのプラグインを使って、音を作っていただいたり、また本体とつなげるサウンドでエディットをしていただくと。そして今度、ライブに行くっていう時はですね、その作った音をモンタージュに入れていただいて、で、そこでライブで使っていただくということになるので、まあ、もちろんこの単体でやっぱ動くというのは大きいところですよね。しっかりとモンタージュのサウンドを制作環境で、がっつり使っていただくということで、まあ、ソフトが便利な DAWの環境とハードを使用するライブ環境とで同じこのサウンドをシームレスに使用できるようになったということになります。ノートパソコンの中でモンタージュの音が使えちゃう、そうですね。すごいです。はい、しかも、ね、自分の作った楽曲の音をまたモンタージュで、ライブで演奏できるから、はい、そうです。できますね。もう完全互換というふうになっておりますので、楽しみにしてます。ぜひご期待ください。はい、その他ですね、ちょっと新しいこの便利な、ボタンもいろいろ登場してまして、例えばこの本体パネル上にですね、スプリットというね、ボタンが今回つきました。はいはいはい。はい、スプリットってやっぱ今までここのノートレンジをね、キーボードでこう指定してあげたりとかね、はい、まあ、ここでやってられたと思うんですよ。はいはい。ちょっとこう大変だ。そうですね。もうちょっとシンプルにできないかなってのあったと思うんですけども、まあそういう時にこの便利なのがこのスプリットボタンです。今一回ちょっとこの設定をね、元に戻しまして、はい。じゃあこの今3つのパート、今使っている音色をスプリットしたいなという時、スプリットボタンを押すと。はい。うん、そしたらですね、画面が変わりましたと。はい。今これ、画面にですね、左側にはパートが出てくるんですね。今8パートまで出てますね。はい。はい、で、右側のところにですね、A、B と今分かれてるのがありますと。で、このスプリットポイントのところですね、今1になってますけど、まあ2、3と増やしていけるんですね。はいはいはい、これ何かというと、このスプリットポイント、今これ2にしたら、2箇所でこうポイントを作りますよ、うん。要は3つに分割できるというようになってると。なるほど、はい。で、例えばスプリットポイント、この下のところで、A と B のね、境目のところ、同じくまたキーボードでね、こう指定してあげれますので、まあ、ここにしようかなと。で、スプリットの今度2のところを、じゃあね、ここにしようかなって思ったら、はい。まあ、これで、OK なんですね。で、うん、今度左側のじゃあパート、この ABC それぞれにどのパートを割り当ててあげるかと。これも楽です。A のところ、1パート目のベースしようかな。B はキーボードにしようかな、とかね。で、C のこの右端のところにはマレット入れようかなと。はい、いう形で ABC としたり、シフトキーを押しながら押していただくと、まあ、こう BC にね、重なって使ったりとできる。はい、で、この、で、OK だなと思ったら、ダーンをね、押してあげたら、なんと、はい、うん、このポイントを自動的にバババってね、入ってくれると。って形で、すぐに。だいぶわかりやすくなりました、ね。わかりやすいですね。これ、初代モンタージュには乗らないんですか？そうですよね。ボタン自体がやっぱりね、なかなかこう作るっていうのがね、やっぱできないですからね、ハードな部分なので、やっぱりここはちょっと使いたいなという方は、ぜひこの新しい、はい、モンタージュ M でね、このボタンを試していただくといいかなと思います。はい。はい、で、もう一つですね、うん、スマートモーフっていう機能がですね、前のこのモンタージュ初代の時にですね、バージョンアップで加わって、非常にこちらもですね、楽しいってご評価いただいてましたけれども、うんうん、この機械学習で2つ以上の FMX 音色を、独自でこのね、機械学習で分析してくれて、分析した音の要素を持ったですね、新しい音色を作るというね、FM 音色の新しいね、作り方を提案する、ツールであるんですけれども、うん、こちらも非常に進化してますと。今これ、FM、の、スマートモーフで、使える音色を今出してまして、スマートモーフの画面に行きますと。で、従来通りですね、うん、もちろんこう、指で、はい、音色をですね、変化していただくことができるんですけれども、はい、このスーパーノブで、はいはい、この地点間を動かす。これありましたよね。ここの端から、例えば、こっちに行きたいと。で、しておいたら、動かせると、はい、まあ、この2点間動かせるというのはあったんですけども、今回、ね、すごいです、はい、ここにウェイポイントってありますよね、はいはい、これ数値上げるとだれだだだだだっていうような形で、はい、なんと、ここですね、6つ地点が追加されるので合計8つのポイントですね、はい、はいはい、を2プラス6っていうか、ね、そうです、さ、8つのポイント通れるので、より音色変化がですね、す楽しい。まあ、それこそ、モーションシーケンサーを動かしてもらうと、
なんか動きがちゃんと立体的になりますね、これだと。そうですね。はい。まあもちろん、ここのポイント自体も皆さんでこう自由にね、はい、変えていただけるので、まあいろいろ音を出しながら、ああ、ここがいいなとね、ポイントを探ってもらって、はい、まあそこを通るね、形で作ってもらうと、これまたね、楽しいですね。はい。そして、この FM。はい。そしてこのスマートモーフでですね、うん、まあ、音色をいろいろこうね、詰め込んでいただいて、まあ、分析ボタンをね、押されると思うんですけども、はい、ここ結構ね、待ち時間がちょこっとあったと思うんですよ。うんうん、で、今回ですね、この、まあ、もちろん中の、チップが性能アップしておりますので、はい、実際ちょっとこれで分析押してみますね。ご覧ください。ドン！はい、終わりました。ということで、これ以前のスマートモーフをご存知の方からしたら、はいはいはい、もう爆速ですよね。そうですね。一瞬ですね。はい。タッと押したらもう、はい。今までこの、なんか、10、9とかね、秒数が出てたんですけども、もうこれ出なくなりましたね、もう。タッっていう形で。ここがやっぱね、やっぱり内部のチップの進化ですよね。もうこれだけでもね、僕はすごい価値があるなと思って、このスピード感でいろんな音色をね、提示してくれたら、やっぱ早いですよね。はい。とてもいいなと思います。ストレスがないですね。うん、ですね。はい、いかがでしたでしょうか。本日はヤマハさんの新たなミュージックシンセサイザーモンタージュ M シリーズについてご紹介させていただきました。はい、いや、もうめちゃくちゃ素晴らしいですね。そうですね。多分もうモンタージュユーザーは絶対欲しいんじゃないかなと思いますし、うん、そうですね、はい、はい。それこそですね、ヤマハシンセサイザーは、プロからアマチュアミュージシャンの皆様まで本当に幅広い方々にもう様々なシチュエーションで、ご愛用いただいておりますと。で、今回この発売いたしますモンタージュ M はですね、まあ、フラッグシップのシンセサイザーとして、うん、まあ、さっきのサウンド、コントロール、ワークフロー、この全て非常にこのこだわってですね、作られたもう最高の一台と、なってますので、このプロフェッショナルなシンセをね、欲しいなっていう方はもちろんですね、初代モンタージュユーザーの皆さん、それから今もモチーフシリーズをご愛用いただいている皆さんにですね、きっとご満足いただける製品となっておりますので、ぜひお店でたくさん試奏いただいて、モンタージュ M の魅力に触れていただければと思います。発売の暁にはですね、島村楽器の一部店舗でも展示を予定しておりますので、ぜひ皆様タッチ&トライしてみてください。はい、本日はありがとうございます。ありがとうございます。